じゃあ俺ちょっとお注射おばさんになろうかな。お注射おばさん。あ、そう、お注射おばさんの注射、地面にぶっ刺してそこを自分が走れば回復できる。地面にぶっ刺してそこを自分で走る。その、ぶっ刺したところを通り抜けるだけで回復できる。へぇ。ちょっと使ってみないとわかんない。分隊員のヘリ機銃から湧いたぜ。なんだあの乗る用スプレーは。あー、 B 拠点にオスプ敵のオスプレイが行って、そこから歩兵がみんな降下してった。仲間も同じことしてる。すげえ。うわー、もうヘリポートこすってったな。っていうかこれ機銃あんまりズームできねえんだな。よし、ワンやり。ちょっと運転手さん、もうちょっと高度下げてほしいな。初見です。よく検索できました。あ、死んだ。こんばんは。うわ、ちょっとグワングワンする。はい、こんばんは。グワングワンする。とグワングワンする機銃。みやみになっちゃった感じ。ちょっとミサイル撃たれてるよ。触れ与えて。わけねえ。ちょっと触れ与えて。いやだ、俺も逃げる。いった。あ、ちょっと死ぬじゃん。ダメだこれ、危な。ダメだこれ、一回下降りよう。湧いた瞬間危険察知して脱出したわ。もう悪かったな。あ、この銃の綿。これ仲間に直でぶっ刺して気持ちよくさせることもできるんだよね。できる、できるけど。ちょっと難しそうだ。それね、結構弾落ちるんだよそれ。弾も遅いし。そうだね。 1080p の最高設定ですか。最高設定。これ今ウルトラでやってんの。今 WQHD のミドル設定です。フレームレートは右上にちっちゃく載ってる通りです。重いです。ウルトラでさ、144とか出してるモンスターおるんかな。どうなんだろう。まあ、俺ぶっちゃけ俺からしたら110も144もちょっと誤差の範囲内だけどね。まあマックスは出てない。それは無理だよ。見て、俺も設定全部下げて 60fps 出すのが精一杯。重いよね。重い。だってあのプレステ4版のっぺり坂になってるって話。のっぺり坂ね。3090でもなかなかヘビーそうですね。大盤でもうできるゲームじゃない。まあ絶対最適化不足だから多分これから治っていくと思うけど。なるほど。あ、仲間かい。いやーきつそう。きつそう。きついことに変わりはないわ。なんかもうグラボ4枚ぐらい刺さってないと快適にできねえんじゃねえの。しねえ。よし。あ、本当だ。地面に打って自分も回復できるね。あ、そう。なんか回復パックよりは早く。あ、じゃあ俺このおばさんと医療キットを併用してる必要はない。144張り付きぐらいいきます。いやでも医療キットは範囲だから置くだけでいいしな。そうだね、張り付いてはいないです。そう、少なくとも今 120fps ぐらいだから全然張り付いてはいないです。ちょ、オースプレイめっちゃ撃ってくるじゃん。わかる。下降りるか。ディ行って。ディポ行こう。ゴム手してるじゃん、このおばさん。よし、D1 屋根を取った。ナイス。あと一人どっかにいるな。二人いるな。屋上って安全そうで結構狙われるんだよな。ねえ。うわ、4人になった。今向かうわ。どこにいる。パラシュート。後ろ。後ろ。あ、自分に撃てる。え、自分に撃てる。では、そうだよ、そりゃそうだよね、注射の形。いやもう俺は思ったけど、どうやってやるのかなみたいに思ってた。ちょっと試してみる。うわー、ちょっと試すには激戦区すぎる。自分に撃てるんか。絶対その方がいいじゃん。オッケー。あー、よし。
自分に自分にどこのキーで打つんだこれ。それがわかんない。あった、セルフヒール、ホールド3。あ、3だ。あ、3長押し。3長押し。ちょっと押しづらいな。まあ、他のとこに割り当ててもいいんじゃない。うん。なるほどね。ちゃんと書いてあるじゃん。ちょっと見づらいけど。あ、回復、パッてできるのマジでいいな。うわ、ちょっとドックが。B1 兵士全然敵いなくなんないな。ねえ。あそこか。ヘリポートの下の階段の死角にずっと隠れてる。撃ちまくれ。撃ちまくれ。よっしゃ、航空機切る。じゃあこのおばさん回復スティムピストルで持ってるから、あと弾薬パックも持てば無限おばさんになる。感謝やりながら弾薬箱持てます。そうだよね、超便利じゃん。今それをちょっと思って、弾薬箱持ったら最強のおばさんになれる。あー、どっち行こうかな。あ、そっち行く。 OK。 ちょっとそこは危なくねえか。危ない。地上に敵いる、地上に敵いる。外側、中にはいない。外側、あ、おったー。やったやった。ナイスナイスナイス。ここやっぱあの屋上にいても側面からジップで敵上がってくんだよな。ね、今歩兵いたよな、向こうに。あ、いたと思う。ダメか、仲間やってくれ。よし、アシスト。 D1 取れそうだな。どこだ。ね、でも一人いるんだけど、どこだろう。あ、本当だ。うわ、ラグった。超気になる。ちょっと俺、屋上だ。やられたわ。でもこうなるとやっぱりジップないから若干不便だけど、ね、弾薬キット持つか。俺ビークル脇するから C 方面行こうぜ。弾がね、俺まだ生きてる。あれ俺ビークル脇できなかった。サイトつけるか。ビークル、こんなとこに。そっちの拠点は、あ、取れてないのか。地上に兵士うろついてるね、そっち D1、ね、俺もギリギリでジャンプしていきたい。弾抜けてるのかラグなのか両方なのかわからないぐらい敵硬そう。イエーイ、K30出たよ。もう多分弾抜けてるんじゃなくて、多分今ラグインだと思うな。ラグは。あ、ちょっと待って、あると思うな。あ、待って、俺入るとこ失敗した。入るとこ失敗したけど D1 取れてるな。うん、じゃあ D2 行くか。よし、行くか。 D2 結構ビなんだお前。俺のクソイム、クソクソイム、クソ。あ、スペランカー。あ、ヘリコプター脇しやした。はい、ガンナー募集中です。ちょっと今すぐ死んじゃったぐらい。まず敵のヘリを。はい、 OK。 わ、開けた。まず目の前にね、敵のヘリが飛んでるから、あれを先に落としたい、ね、それ目の前って言われても分かんねえんじゃん。もうちょっと高度上げないとね、見えないかもしれない。だいぶ遠くにいる。あ、あれか、あれ、あの辺か。まだ当たんないから、まだ撃たなくていい。もうちょっと近づかないとミサイルロックできない。なるほど。敵に気づかれる前に、もうこっちがね、敵の乗り物に気づいて落とすのがね、やっぱ先決だわ。もうちょっと近づかないとダメだ。はい、ロックした。発射。当てていいよ。当たらないです。あと少し。オーバーヒートミサイル発射。落とした。おー、ナイス。一発も当たんねえんだけど、この人。ちょっと機銃兵大丈夫ですか。変装打ちむずくね。そっちロックオンずるいでしょ。いや、だってこれは追尾ミサイルだから。いやー、あー、前方にまた別のヘリがいます。前方、あー、見えた。今戦闘機もドッグファイトしてる。今めっちゃ戦ってんじゃん。もうちょっと、あ、フレア焚いてくれた。ラッキー。より始めたいか。
発射。あ、当たった。やっ、打て落ちた、勝手に落ちた勝手に落ちた乗り物どうだろうな、これ乗り物の操作に関してはね、以前の、おっと、敵の輸送ヘリ、輸送ヘリ、あ、いた。フレアだけ入ったな。待って、我々ミサイルロックされてる。ピー、一旦自軍拠点側に逃げるか。うん、お、すごい。あー、ロックされてる。 すごい動きが。あ、でも全然食らわない。いや、一発は食らってる。あ、大体ロックされたときはこういう巨大な構造物を整理しないと多分自動回復するでしょ、ヘリコプターするんかな。おっと、オスプレイ来たぞ。オスプレイ、あ、おるね。ミサイル当たってる。当たってる。俺もなんだあれ、結構当てる。ちょっと待って、我々がロックされた。あーあああ視点がグワングワンする視点。いやー、こういう風にロックされまくったら全然狙えないんだよな。あー、危ない、危ない。さすがにヘイト勝ってんの。あった、危ない危ない。禁止。ちょっと ピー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 。これ多分ヘリに追われてんのかもしんないな。ああ、ヘリじゃねえわ、ランチャー兵だ。あ、でも結構拠点取ってね。 B やばいけど、ちょっとなんか初日ベータと比べて対空歩兵増えたかもね。ねえ、増えたね。全然自由に飛べないわ。BF4 の時はさ、うん、今みたいなフレアじゃなくて邪魔もあったんだよね。邪魔？邪魔の方がフレアより効きがいいんだよね。はい、効きがいいんだけど、あ、ちょ、効きがいいんだけ、まあ効きがいいし、なんなら完全にフレアの上位版だったんだけど、本作もレベル上げたらあるとかかもね。なるほどな。邪魔使った時の敵のミサイルの強度面白いかな。そうなの。ヒュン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 、自分の乗り物の周りをミサイルが避けてってどっかに落ちていくんだよね。エコ行こうぜ。はあ、誰？え？ちょっと出した。え？何？はあ。怒った。あ、ちょっとリスポンできない。あ、死んでる。俺今ロケット本体にしがみついてんだけど。うっそ、あ、本当だ。ここ一方的に撃てる、これ。すげえとこにいる。でも弾薬ボックスねえからな、お前。切れたらおしまいだ、これ。いや、俺ちょっとこのおばさん、そこに行く手段ないわ。このおばさん。くそ、どうやってそんなとこ行ったし。それ水から落ちてきたら、ミサイル発射したら一緒にバイバイじゃん。多分そうだね。あ、じゃあ俺もちょっとこれ多分ジップ経由で行けるから弾を届けに行こうか、そこに。こうやって、でこうやって。待って待って、鉄塔に敵いる。くわー、やった、よし。俺今もう分隊員のリス1になってんじゃねえこれ。俺もこれ、どうやって行くそこ。いや、上から落ちてくる。上から落ちてくる。あ、OK、行ける、行ける。え、来たの？まだ行ける、今、行ける。あ、いるよ。ほっ。いるの？あ、ちょ。はい。おい、下手くそ。下手くそがよ、お前。危険すぎるだろ、ここ。いや、でも、めっちゃ一方的に撃てる、これ。いや、そうだけど、弾薬箱どこに置こう。こんなとこ見るやついないからな。
や、ちょっともう一回、もう一回弾薬箱置くよ。あの、うん、このここに置けるかな。あ、これはミサイル発射チャンス。あ、置けた、置けた。ナイス。下にパラシュートで降りてきてる敵ね、これ。あ、死んだわ。死んだわ。ここズルだろ。いやー、いや。一生拠点取れる、これ。あ、後ろに兵士いる。ちょっと兵士いるけど。おりゃ、よし。あ、ここ居座ってることによって結構味方も来てくれてるから。そうだね、これ技っぽい。取れそうで。取れそうで。俺に関してはもうこれどこに立ってるのか分かんないけどね。これさ、こっからスティンピストルって仲間起こせんのかな。起こせた。え、起こせたの。あれ、あ、無理だ。あ、いや、無理だわ。違う、無理だ。起こしてないわ。俺起こせるかなと思って撃ちまくってたけど、ただの下打ちになってたね。死んでる、死んでるやつには効かないんだ、このスティームピストル。ねえ、ね、ここいつまでいいの、ここに。いや、もうそろ発射だけど、これ発射して、どういうフラグで発射してんのか分かんないよね。ねえ、だ、早く発射しねえから、これ絶対面白いでしょ。発射したら、まあ、一緒に宇宙旅行だけど。宇宙旅行ね。マジでこれ今虚無に突っ立ってるんだけど。追加の弾薬キットよ。落ちてるけど。やっぱりステムピストル当てるの難しいわ。早く発射してくんねえかな。発射してくんねえかな。つか、あの、仲間がもうたくさんいるから敵が来る気配はないんだ。そう、あ、でも一人一瞬来たけど終わったな。あ、また落ちてったわ。落としてばっかじゃねえかよ、もう。普通そこに乗せることなんて想定してないんだよ。まあ、暇すぎる。暇すぎる。ミサイル発射しねえし、どうすんのこれ。いや、もうすぐ発射すると思うんだけど。お、なんだ、なんか言った。仲間だわ。分担員脇になってんじゃねえか。俺もそこに乗りたいな。暇だな。お、よし。おい、った。よし、よし。何してんの？ここ結構狙える。いや、でも、今敵いねえからクソ暇なんだよ。いや、そう。あ、パラシュート上に飛んでった。じゃ、仲間見てるじゃん、こっち。あ、来た来た来た。あ、落ちてた落ちてた。やべ、発射が楽しみだけど早くしてくれ。発射が楽しみだな。どうやって発射するんだろう。あ、見て、仲間来てよ、こっち。あ、なんか来てる、仲間来てる。一人どっかにいるな、敵いるな、どっかにいるな。はい、消えたわ。え、ちょっと、あともう50チケットしかないけど飛んでくんないかな、このミサイル。早く、マジでチケットなくなる前に早く。あ、仲間さらに上に行った。いけんの？え、あ、そっちいけんの？いける。本当だ。ちょっと位置変えれる。あの、バレたら撃たれ放題撃たれるけどね。いや、バレるまでこっちから一方的に。兵士がいないのよ。いや、それ。ちょっと走ってる仲間に走ってる仲間にスティムピストル当てられ。ミサイル発射しねえかな。いや、チケットなくなっちゃう。歩兵に当てれねえ、こんなところじゃ。あ、ちょっと当たった。当たれ。弾薬設置。ナイス。あ、そうだ、ハイブリッドサイトつけよう。最強のサイトあるやん。ここ伏せるかな。伏せれる。よし。見てこれ。伏せれる。
これで LMG で敵を撃ちまくればいい。ただ敵が見えない。あ、この辺にいる。スポットしてるじゃん。あ、キルできそう。あーあ、発射しねえ。いつ発射するの？わかんない。ミサイル発射と竜巻のフラグが何なのかわかんない。マジでわかんない。